マジ？羽が外れませんね。行くよ。お、取れた。取れました。こっちにしよう。じゃじゃん。裏とかブエブエ。さあこれがどうなるでしょうね。もう羽はもう別のやつから移植で、これはもう使わない。穴場いっぱい開けたけど。